おはようございます。それでは管理者の方からよろしくお願いいたします。はい、管理者のマネジメントですね。セキュリティ地区の、協調方式というのは入れ替え前倒しという方が大きいかもしれませんけれど、ここをアメリカとかの協調して発表されましたが、でその後、油価が一度上がったり、今日はほとんど下がっているんですけれども、要するに協調方式を訴えたことで市場への効果はあったと見ていらっしゃるでしょうか。お願いします。はい、24日に公表した通り、米国や関係国と歩調を合わせ、石油備蓄法に反しない形で油資の入れ替えなどの一環として従来から検討してきた数十万キロリットルの国家備蓄石油を売却することを決定しました。国際原油市場の価格等々にコメントすることは差し控えさせていただきたいと思います。引き続き国際的なエネルギー市場の動向やエネルギー価格の変動が日本経済に及ぼす影響を注視してまいります。政府としては今回の措置に限らず、原油国に対する増産の働きかけ、農業や漁業等に対する業種別のすでに持っている対策、今回のガソリン等の急激な値上がりに対する激変緩和措置などを着実に講じてまいりたいと思います。他いかがでしょうか。共同通信の高井と申します。お話ししましたので、2000の基本緩和措置に関してなんですけれども、本日の閣議決定の事項の中に、必要な経費として23億円の予備費から出るということなんですけれども、その基本緩和に関しては、財務から所管と、あとはその23億円という金額が、進化を持っています。これ、エンバゴは大丈夫ですか。はい、エンバゴと関係大丈夫ですか。今日付で閣議されたというふうに聞いてるんですけども、ちょっと閣議決定はしたのは事実なので、直近のことはとりあえずとして、前から言っているように、年末に向けて機動的に対応したいという思いがありましたので、使えるお金について積んでおくということで、予備費を使わせていただくことにしました。で、それで全て十分かと聞かれるとそうではないので、これ動向を見ながら対応を3月までやるということを皆さんに公表していますので、 まずは目先の、資金としてそのお金を積ませてもらったと、こういうことですね。それが全てじゃないです。他いかがでしょうか。産経新聞です。来週からです、週明けからの WTO の閣僚会議が開かれますけれども、日本として重視するポイントなどがもし終わりになればいただきたいと思います。はい、30日から開催される第12回 WTO 閣僚会議では、コロナの危機への対応、電子商取引、WTO 改革などについて議論が行われると承知しています。日本としては医療関連物資へのアクセスの改善、デジタルルールの必要性、紛争解決手続きの機能回復を含め、WTO 体制の維持強化などをしっかり訴えてまいりたいと思います。来週の会議を前に、関係者とステークホルダーの皆さんと、オンライン等々でもさまざまな意見交換をすでにしてまいりましたので、グローバルの課題に対応する WTO の意義や貢献をしっかりと示す合意を目指してですね、日本としても発信をしていきたいと思います。じゃあ、毎日新聞の方がいいと思いますけど、ちょっと質問なんですけども、ちょっと長官を見ていただいたかどうかわかりませんけれども、ロシアのガス大手が協会で計画している LNG 事業ですね、欧州の複数の銀行が相次いで、融資団が脱退していると、毎日新聞を話したんですけれども、で、私もですね、LNG も、あるいはそのリスクマネージメント、支援するほどそのものは否定しないんですが、環境に対する意識が高まっていて、ある意味リスクも大きくなっているという点と加えてですね、融資も、もう政府発表済みの出資額もそうなんですけれども、政府経営機関の比重が大きいとなっているんですね。これちょっと資格を検討しているんじゃないかという印象を受けているんですけれども、そのあたりも含めて大臣の、記事とそのプロジェクトそのものへの見解になると思います。はい、毎日新聞ちゃんと見てますから、ご指摘のことは承知しています。個別案件に対するやり取りについてのコメントは差し控えておきたいと思いますが、一方、本プロジェクトは我が国の LNG 調達先の多角化に貢献するとともに、
北極海航路という我が国にとって新たな到達ルートを確立し、長期かつ安定的に LNG を供給することができる極めて重要なプロジェクトであります。ちなみに私7月に行った北極圏サミットの議長を文科大臣として務めて、この北極圏航路の必要性を、加盟国の皆さんと合意をしまとめた責任者でもありますので、まあ、そういう意味では今までやってきた仕事の延長にもなります。でさらに天然ガスは水素の原料となり、CCUS 技術などの脱炭素化技術と組み合わせることで、カーボンニュートラル社会において引き続き欠かせないエネルギーだと我々は認識しております。今ご質問にありましたように、時代と錯誤してるんじゃないかというご批判があるとすれば、それをそのまま使い続けるということを目指してるんだとすれば、そういう批判は分かりますけれど、日本はもう繰り返し申し上げているように、これ、きちんと水素に変えたりですね、CCUS で戻したりということも含めて、技術的にきちんと解決するということを国際社会にも宣言してますので、そういう意味で貴重な資源として十分使わせていただきたいと思います。日本政府として本プロジェクトはまさにエネルギーセキュリティ上極めて重要な位置づけだと考えておりまして、引き続きしっかり支援をしてまいりたいと思います。おかえり幹事長、アラブニュースジャパンの成田と申します。原油価格の高騰について伺わせていただきます。石油備蓄の放出が決定されましたが、価格は高止まりしております。一方その中でサウジアラビアや UAE など一部の産油国は日本への原油輸出量を増やす形で日本に協力をしています。日本はさらなる備蓄放出を行う予定でしょうか、それとも産油国に対して一層の協力を求めているのでしょうか。日本政府としては1バレルあたりどの程度の価格を求めておられるのでしょうか。はい、まず今回の措置は従来から行ってきた油種の入れ替えの売却を前倒ししたものであり、備蓄法に基づく備蓄放出ではございませんし、今後もですね、石油備蓄売却について現時点、失礼しました、今後もその備蓄を続けていくのかと聞かれれば、備蓄を放出し続けるという法律上認められたことはございませんので、今回の対応というのは繰り返し申し上げてますけど、確かにアメリカをはじめ関係国が、この際、少し、備蓄を出そうという提案があって、うちは法律上出せないんだけれど、毎年一定程度売却している油種の入れ替えのストック用意がございまして、本当は、年明けに具体的な時期を考えようと思ったんですけども、この時期なので、そこをご協力できることはしようということをしました。したがってこれをもって何かを解決するということを目的としてませんので、産油国に対して増産要求というのは引き続きしっかりしていきたいと思っています。また産油国の皆さんとの信頼関係も極めて大事だと思っておりますので、引き続き我が国としての基本姿勢は産油国に対してしっかり示していきたいなと思っています。いずれにしましても国際原油市場に影響を与えるような具体的な量や価格については申し上げることは差し控えたいと思いますが、引き続き国際原油市場の安定に向けて、ご指摘のあったサウジアラビアや UAE などですね、OPEC プラスの主要産油国に対して、さまざまなチャンネルで働きかけを続けていきたいと思います。その姿勢に変わりあります。高井幹事長、次、時間差別会議をお願いします。IWJ の木原と申します。よろしくお願いします。日本および各国の政府は、石油備蓄の放出を決定しましたが、OPEC プラスの生産抑制によって価格抑制効果を得られずにさらに高騰する可能性がございます。特に日本は円安で他国以上にダメージを受ける懸念があります。原油の輸入先としてですね、例えばイランは米国とイスラエルによる経済制裁のために石油増産の余力があります。日本は米国の圧力でイランとの取引が細り、また中国はイランと石油の大量輸入契約をしていることなどから難しい面はあると思われますが、たとえ米国から睨まれても経済制裁網から抜け出してですね、イランからの原油輸入を増やす方策の可能性というのはないのでしょうか。この点を、はい、2019年5月に米国の国防事件法上の例外規定の適用が終了し、制裁対象となって以降、日本企業はイラン産原油の輸入を行っていないという状況が続いております。具体的な原油の調達先などについては個別企業の判断によるものでありますが、
現時点では各企業がイラン原産油の輸入を行う状況にはないと承知をしております。以上で終わりたいと思います。ありがとうございます。